もしかしたら、私たちの気分を左右する最大の鍵って、ずっと見過ごされてきたある栄養素にあるのかもしれません。今回はですね、太陽の光と私たちの脳の間に隠された、もう本当に驚くべき関係について一緒に探っていきましょさて、いきなりですが皆さんに質問です。あなたの脳にとって一番見過ごされてきた栄養素って何だと思いますか？実はそれ、多くの人がまあ骨のためでしょって思ってるあのビタミンかもしれませんよ。そう、ビタミン D。でもね、これ、ただのビタミンじゃないんですよ。最近の研究で脳の機能に直接働きかけるニューロステロイド、つまりですね、脳の中でホルモンみたいに働く物質だってことが分かってきたんです。もっと言っちゃうと、脳の働きを直接コントロールする、司令塔みたいな役割を担ってるってこと。これって私たちの心の健康にとってものすごく根本的な意味を持つ発見なんですよね。そして、これが本当に衝撃的な事実なんですけど、なんと、日本の成人のうち、実に 80% が、このめちゃくちゃ重要な栄養素、ビタミン D が不足してるっていうデータがあるんです。80% ですよ。これもう他人事じゃないですよね。もしかしたら、この広範囲な不足が、私たちの社会全体の気分にずっしりと影を落としている可能性だってあるわけです。じゃあ、この太陽のビタミンは具体的にどうやって私たちの脳とか気分をコントロールしてるんでしょうか。その仕組みをですね、3つのすっごく重要な役割に分けて見ていきましょう。まず最初の役割は気分の化学物質の指揮者です。ビタミン D は私たちの感情の安定に絶対欠かせないセロトニン、いわゆる幸せホルモンですね。この合成をまるでオーケストラの指揮者みたいに直接的に高めてくれるんです。セロトニンがちゃんと作られるからこそ、私たちの心は穏やかで前向きな状態を保てるっていうわけなんですね。次にですね、脳の消防士としての役割。私たちの脳ってストレスとか不節制で実は常にちっちゃな火事、つまり炎症が起きているような状態なんです。これが神経細胞を傷つけてうつ症状の原因になったりする。ビタミン D はこの炎症を治めてくれるものすごく強力な抗炎症作用を持っていて、私たちの脳をダメージから守ってくれる頼れる消防士なんですよ。そして3つ目が神経の庭師です。ビタミン D は BDNF っていう、言ってみれば脳の栄養ドリンクみたいなタンパク質を増やす働きがあるんです。この BDNF が新しい神経細胞を育てたり、神経のつながりを強くしてくれる。だから脳の回復力、つまり精神的なタフさ、レジリエンスを高めてくれるんですね。ここまでビタミン D の素晴らしい働きについて見てきましたよね。でも、ここで一つめちゃくちゃ重要なポイントがあるんです。実は、ビタミン D なら何でもいいんでしょって思ってたら、それは大きな間違いかもしれないんです。皆さん、よし、ビタミン D セロって思った時、その種類がまさか自分の気分にまで影響を与えるなんて考えたことありますか？これからお見せするデータは、もしかしたらその常識をひっくり返すかもしれません。これ、本当に衝撃的な事実です。アメリカで行われた大規模な調査なんですけど、太陽の光とか動物性の食品から取れるビタミン D3 っていうのは、うつ症状を減らす効果が確認されたのに対して、植物由来のビタミン D2 は信じられないことに、うつ症状をなんと増やす可能性が示されたんです。そう、増やすですよ。これってメンタルヘルスを考えるなら、ビタミン D の種類、つまり D3 をちゃんと意識して選ぶことがいかに重要かってことをはっきりと物語ってますよね。この表がその違いをもう一目瞭然で物語ってますよね。うつ症状に対して D3 は私たちを守るように働く。一方で D2 は逆にリスクを高めちゃうかもしれない。しかも体の中で働くパワーとか時間も D3 の方が圧倒的に上なんです。メンタルヘルスを本気で考えるなら選ぶべきはビタミン D3。これはもう明らかですよね。さて、何が大事かがはっきり分かったところで、次はいよいよ、じゃあどうすればいいのっていう話です。ここからは皆さんのビタミン D レベルを最適化するための具体的ですぐにできる3つのステップをご紹介していきますよ。やることはすごくシンプルです。まず、賢く太陽の光を浴びる。次に、
D3 をたくさん含んでいる食べ物を意識して食べる。そして最後に必要に応じてサプリメントを賢く使う。この3つが鍵になります。まずは日光浴ですけど、このスライド見るとその難しさがよーくわかりますよね。冬の12月にたった10マイクログラムのビタミン D を作るのに、那覇なら14分くらいで済む。でも、筑波だと41分、そして札幌だとなんと約139分、2時間以上もかかるんですよ。いやー、これじゃあ多くの地域で冬場に太陽の光だけで十分な量を確保するのって、はっきり言って現実的じゃないですよね。そこで、ぜひ試してみてほしいのがこの手のひら日光浴なんです。手のひらってメラニンが少ないから日焼けのリスクが低くて、効率的にビタミン D を作れるって言われてるんですね。やり方は簡単で、1日に15分から30分、窓を開けて直接太陽の光を手のひらに当てるだけ。すっごくシンプルですよね。ただもちろんやりすぎはダメですよ。肌がちょっとでもピンク色になってきたなと思ったらすぐにやめる。これは徹底してくださいね。次は食事です。このスライドにある通り、やっぱり D さんの王様は魚ですね。あんこうの肝はもう別格ですけど、日常的にはしらす干しとか、イワシの丸干し、鮭なんかがすごくいい供給源になります。卵も手軽でいいですよね。ここで一つピロのヒントです。ビタミン D って油に溶けやすい脂溶性なんですよ。なので、魚を焼くときにオリーブオイルを使ったり、サラダと一緒に食べたり、そんな風に良質な油と一緒に摂ることで、体への吸収率がぐーんとアップするんです。これぜひ覚えておいてください。ここまでビタミン D がいかに大事かって話をしてきたんですけど、ここで一つ大事な注意点があります。それは、多ければ多いほど良いってものじゃないってことなんです。安全なラインっていうのをしっかり理解しておきましょう。過剰に摂り続けてしまうと、血液中のカルシウム濃度が異常に高くなってしまって、腎臓にダメージを与えたり、血管が硬くなっちゃうリスクがあるんです。皮肉なことに、心を安定させるためのビタミン D が多すぎると逆に混乱とか興奮みたいな神経症状を引き起こすことだってあるんですよ。じゃあ、安全な上限ってどれくらいなんでしょうか。日本の厚生労働省が示している成人の太陽上限量は、1日あたり100マイクログラム、つまり 4000IU です。まあ普通に売ってるサプリメントの推奨量を守っていれば、まず超えることはないんですけど、自己判断でいろんなサプリを大量に飲むなんてことは絶対にやめましょう。そう。ここでの決定的なポイントはこれなんです。目標は過剰じゃなくて充足。つまり満たされている状態を目指すということ。ビタミン D は健康のしっかりとした土台を作るためのものであって、何でも治す魔法の薬じゃないんだってことを覚えておくのがすごく大事です。さて、ここまで見てきた科学的な事実を、今度は僕たちの現代生活っていうもっと大きな視点で捉え直してみましょう。この知識は一体僕たちに何を教えてくれるんでしょうか。僕たち現代人は快適さとか効率を求めるあまり、生活の中から太陽の光をほとんど積極的に排除してしまいましたよね。一日中屋内で働いて、屋内で暮らして、時には太陽を恐れたりもする。このライフスタイルが知らず知らずのうちに僕たちの心の健康にすごく大きくて、でも目に見えない代償を払わせてきたのかもしれません。最後にこれを皆さんと一緒に考えてみたいんです。僕たちをどうしても屋内に閉じ込めてしまいがちなこの現代社会で、もう一度意識的に太陽とつながり直すこと。それこそが複雑な問題を抱える僕たちの心を癒す、もしかしたら一番シンプルで一番根本的な鍵の一つになるんじゃないでしょうか。動画が気に入ったら、チャンネル登録、いいねボタン、高評価のコメントをお願いします。